Hello there! 始まりました。もてつチャンネルです。今回はですね、10代発表を頂戴しまして、そして、私ですね、することをちょっと発表しようかなと思います。実は来週から、というか来週ですね、私、引っ越します。ね、どこに行くのかって言ったらですね、神戸に引っ越します。そうです。兵庫県に引っ越すんですね。で、なんでそんなことになってるのかっていうのをちょっと話そうかなと思います。まあ今もうすぐ深夜ですね、2時ですね。非常に引っ越し準備で大変なんですけど、本をそうですね、100冊ぐらい明日売るんでですね、詰めたりしてとか、非常に大変だったんですけども、まあ、なぜ兵庫県なのかっていうわけですが、セルタというですね、資格を取りに行きます。このセルタという資格はですね、4週間、みっちりやるんですよ。まあ、月曜日から金曜日までですね、本当に学生生活に戻りますというか、でやります。で土日も遊んじゃダメです。で一切予定は入れるなと言われているんですけど、まあトイックの時にだけ残念ながらトイック受けに行きますけど、もう一切入れるなと言われていて、ものすごく課題が多くて非常に大変なんですね。でこの資格っていうのは英語教授法ですね、英語を教える資格の中でおそらく世界で一番強い資格なんですよ。でですね、まあいろいろな資格があるんですけども、イギリスとか、オーストラリア、ニュージーランドでもし英語を教えたい、ノンネイティブなのに英語を教えたいってなったらこの資格がないとまずダメですね、っていうそういう資格になります。でまあネイティブが基本は取る資格なんですけども、ノンネイティブもですね、英語力があれば一応受けることができるというものです。まあ、資格自体すごく大変です。まず最初のテストがすごく大変なんですよ。で、その辺のテストの話とかは、いずれしようかと思います。で、合格したので、取りに行きます。で、4週間なんですよ。ですね。4週間みっちりやるので、やっぱり普通じゃ取れないわけですよね。普通の人はなかなか難しいわけです。パートタイムだったら通うんですけど、通うって言ったって神戸しかないんですよ、日本は。なので通えないので、なのでもう4週間みっちりですね、このインテンシブですね、このみっちり、4週間でやるのをやります。まあ、ちょうどこの時期しかないので、おそらくもういいですね、暇になるっていうのは、この、まあそうですね、予備校を起こしてこの時間帯、この時間帯とか、この時期ですね、2月から3月にかけて、暇になる人が多いと思うんですけど、なので、この時期にも取りに行こうというふうに決めました。で、本当はね、他の国で取りたかったんですよ。オーストラリアとか、シドニーとか多分同じ時間にやったり、バンクーバーですね、カナダだったりとか、同じ時間にあるんですけど、まあ、トイック受けたかったので、どうしても3月のですね。なので、そのために神戸ですね、トイックのために私は神戸で、取りに行きます。4週間ですね。非常に大変になると思いますけども、まあ、どんな感じなのかっていうのはですね、逐一動画で報告しようかなと思います。なので、学生生活に戻り、ほとんどが英語の生活ですね、に戻ります。まあ、日常生活はもちろんですね、神戸に住んでるんで、日本語なんですけど、授業はすべて英語ですので、課題もすべて英語です。なので、英語を英語で教える資格ですね。なんでそれを取ってこようと思います。ぜひですね。非常に大変ですけども、疲れて大変ですけど、で私がそのセルタです、まあ、セルタきっと興味がある、なんだろうって思ってる人も多いと思うので、でそのセルタの、合格までの道のりですね、っていうのをいろいろとレポートしていこうかなと思います。まず最初のですね、一次試験とか二次試験ですね、セルタのですね、セルタに入るまでですね、その研修を受けるまでですね、これがまずほとんどの日本人にはパスできませんので、なので、そこの話をしてですね、取るまでの話とか、あとはそうですね、参考書だったりとかですね、どういった勉強するのかとか、どういった勉強しなきゃいけないのかとかっていうのをいろいろとですね、教えてというか伝えていきたいと思います。はい。でまあ、この英語を教えるとかって、これスピーキングを教えるとかっていうのがすごく重視されてるので、まあ、今かなっていう気がしてるので、ぜひね、取ってこようと決めましたんで、期待していてくださいですね。それではですね、英語生活にですね、来週から私は英語の生活に戻りますので、ですね、英語力を上げていきたいと思います。ですね、はい、Thank you for watching. Make sure to give me a thumbs up and subscribe to my channel. See you next time. Take care.